実際に僕が受けた事件なんですよね。僕が、神奈川県の東林間とかそこら辺住んでた時に2階建てのアパート住んでて、である日自分の窓がこうコンコンって石が当たる音が下からするんで覗いたら、真冬の寒い日に42歳ぐらいのなんか大男が石投げてんですよね、俺の部屋に。で結局大きな石投げたんで自分の窓が叩き壊されて、大家さん呼んで警察呼んで「いや下の人が石投げてくんですけど」って言ったら、警察が民事不介入だって言われて、でどういうことですかって言われたら、いや警察は要するに事件性がないものには要するに立ち入れないんだって言われて、いやでもこの先に事件がありますよっていうわけなんですよ。で僕はその後怖くて友達ん家1週間逃げてたけど、戻ってきたらそのアルミ製っていうのがアルミ製の扉がもう金属バットで叩き壊されてるんです、僕ん家が。で結局その下の斜め下のおっさんは僕と知り合いじゃないんですよ。なんかちょっと変な人で、隣の住人と僕を勘違いして、なんかお金の貸し借りでなんかこう僕だとこう混同して、つまりおかしい人なわけなんですよ。で警察の人に「おかしいな人なんで取り締まってください」って言ったら「取り締まれない」って言うんですよね。じゃあ僕どうしたらいいんですかって警察の人に聞いたら「引っ越すのが一番いいですよ」って言われたんですよ。でその時付随して言われたのが、町に1,000人住人がいたら10人はああいう人いますよって言われたんですよね。でああいう人っていうのが今放送禁止用語だから僕言わないですけど、そういう人っていうのが必ず町に10人 10% とかいるんだとしたら、それを描きたいっていうのが隣人13号であり残影なんですよね。どうしようもないっていうか、結局今法律ができていて原始人じゃないんですよ、我々って。その敵が襲ってきたら棍棒で戦う世の中じゃなくて、その法律で守ってくださいと思ってるのに、法律は要するにそういった人にぶん殴られた時に初めて警察は動くけど、ぶん殴られるまでは警察は動けないんですよね。それが起きた時にはもう事件なんでね。それが要するに隣人13号ですよね。今もうものすごいええ怖いお話で、ええもしかしたら次の質問ってええ今の答えと重なってしまうのかもしれないんですけえれども、人生でした一番の恐怖体験。そうですね。もうどうしましょう。もう一回同じように話しますか。いや、そういうやっぱり今のですよね。いや、はい。すごい怖い話だなと思って。いや、もう今のでもうちょっとだけ補足して喋ると、はい。結局すごい恐怖体験をして、要するに自分の家の斜め下に怖い人が住んでいたと。で、引っ越しの手はずをして、だからね、一時期ね、そのベーシングエイプやってたスケシンっていう友達がいるんですけど、その子ん家にちょっと遊びに行っていたりだとか、まあ太陽君とか太陽君のアシスタントをしてた友達とかの家に1週間お邪魔したりとかしながら逃げてたんだけど、結局問題の根本が解決しないんで引っ越ししたんですよね。で江ノ島の方に引っ越したんだけど、そっから何ヶ月かはね、要するに上とか上の住人がドーンってなんかちょっと音がするだけでビクッてするんですよね。つまり体が恐怖を覚えちゃってるっていうか、もう怖い人から逃れてんのに恐怖体験が抜けないっていうのってあるんですよね。もっと大きな事件の被害者って要するに1年とか2年とか5年とかその心の病気が治んないっていうのは分かりますね。だから恐怖っていうのは体に染みつくっていうかね、それはありますよね。